今回はスマホアプリ、動物の森ポケットキャンプというのが2、3日前でいいのかな、3日前にスタートしてですね、まあ僕はちょっとみんなから遅れて始めることになったんですけども、まあ、せっかくスマホ画面撮影できるのでちょっとだけやってみようかなと、思ってます。では早速タップして始めるって書いてありますね。どうですか、みんなどんなエラー画面が出ますか。お、一発で通った。ずっとこの画面で終わりかなと思ってたんですけど、まあ何分、まあうちの Wi-Fi のせいなのかスマートフォンのせいなのか、とにかくまあ始まらない。始まったね。お、すんなり来た。お、来た来た。お、すごい。お、非常に驚いています。ずーっとエラー画面の連打かなーって、通信エラーが出ましたっていうのその繰り返しかと思ってたんですけど、できたやん。びっくりした。正直やったことがないので今どうしよっかなーって驚いてます。ちょっとチュートリアルが終わったとこなのかな。誰かに、あれか、この人に渡すんか。あ、出てる出てる。あ、喋るんやな。え、バカにしたわけじゃねえぞって、新人だなっていうのがバカにしたことになるの。え、なぜ勝手に。すごいかっこいいけどな。これどうぞ、キャンプ場においでよ。無駄にします。なんか赤くなってるから今釣ったやつを。ちょっとその魚釣ったやつを一旦ラッピングするっていう豆さがあるんですね。この辺が全然わからない。まだあれ、まだ位置のまま。あ、また次違うの持ってこいって出てる。釣ればいいんかな。まだ操作が、あ、あったあった。まだでもチュートリアル明けやから結構すぐ手に入るんじゃないの？違うんかな。タップ、このタイミング合わさなくていいっていうのが非常に嬉しい。いや違うな、またアジやな。また来せえへんねんな。あ、した来た来た。おるおるおる。いいんかな、あの一匹渡したらもう進めていいか。怖くて、こんなにすんなりと普段入れなくて、昨日はメニュー画面開くまでに1時間半かかったんですよ。で、スマホゲームの恐ろしさをですね、パワフルサッカーのガチャ、お、ずれた、ガチャで経験してやめれないっていう怖さを知ったので、できたらあんまりハマりたくない。あのあれも、どれやったかな、シージの体験版もね、多分やったらハマるなって感じたんで、できるだけやらなかったんですよ。どう、なんかもう良さげなんじゃない。まあ、もう一回話聞いてみようかな。名前忘れたけど、名前名乗ってたかな。前と同じ旅人だって言ってたけど、
しんでるかだわい。あ、欲しいもの教えて。ヒラメ取れる場所、親切やね。でもちょっと地図が遠いな。もうちょっとこの寄りで、あ、なんかマップに出てるんかな。あ、同じとこや。今いるとこで取れることになってるんや。もうちょっとだけやってみるか。なんかびっくりマーク出てる。これ何？限定チャレンジ。あ、違うな。あー、これね。なんかクエストクリアしたらもらえるみたいな。パワフルサッカーでもあったんですけどね。この画面に入ると通信エラーが出るんですよ。これはすんなり取れたな。なんかすごい機嫌いい。さっき朝一度見たときにどうかなと思って、あのフレンド申請とかもらってたらと思って開いたんですけど、それも開けなくて、いいか。魚連れて帰るゲームやったら相当量取れるのにな。これは何？取れるもの？とわみ。まとめて取ることができる。大型とアミ、中型と、あ、これが、これがいいやん。え、チケットを15枚消費して大型とアミを、あ、これはちょっとやめといた方がいいんかな。なんか怖いな。こいつに話しかけてみよう。バザーの品を見せて。はあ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 。買いたいときは他のプレイヤーに話しかけてバザーを。これフレンドさんとかからも買えるんかな。何も持ってへんやんけ。え、何これ、怖い話やん。え、空箱4つで、え、もう一回ちょっと見せてもらおうか。おお、怖い話やね。あれかな、あの網を買いなさいっていうことなんかな。あの多分あれですよね、この人が仲間になるんでしょう。違うかな。あ、おいでよって呼んだらいいのか。その前に、え、めっちゃ要求多いやん。あ、違う違う、2つ、あー、仲良くなって、で、ソファーを1個作ると。ね、みんな条件提示するよね。その無条件に仲良くなろうっていう気持ちはないのかな。条件とかじゃなくて気持ちやと思うねんけどな。この操作感がまだ、スマホゲーム慣れてる人やったらこれが当たり前なんやろな。よく動くけど、あ、取れた取れた取れた。これで魚をあげて、で、ソファーを用意したら来てくれると。おいでって呼んでくれたら素直にね、来ればいいのに。うん、なんかでも結構くれた。100円くれただけか。おー、これかっこいいからでも欲しいな。
そういうもんじゃないんかな。もうキャンプ場に来てしまったら、でキャンプ場一回帰りたいな。でソファーを作ればいいんでしょ。ここかキャンプ場。ああそう、読み込み中やからここが一番難しいポイントになるんかな。お、いいけど、これだけで嬉しい。え、家具にまつわる特別なお話が聞けるかもしれないよ。この家具はね、みたいな。誰が興味あんねん。あれ、どこで作んのクラフトって。もうこのクラフト押したらいいんか。で、さっきの椅子があればいい。あ、あるある。これっていいんじゃない？違う。これやんね。これこれ。注文へ。ソファーっていうのは作ったことないかな。ソファーシリーズって売れるかな。え、大丈夫かな。注文ボタン2回押してしまったけど。日本で注文が終わったらどうなんの。あ、そっか、なんか出来上がるまでに時間がかかんねやっけ。違うかな。なんかチケット使ったら早くできてみたいなことを言っていた気がするけども、それをどこで見んねやろう。モップじゃない。もうこの画面も一旦消したい。チケット使ったら早められるって最初になんか説明があって、でもそのチケットの使い方すらもわからない。いや、ここ関係ないやんね。クラフト、あ、完成って出るけど、あ、すごいすごい。あ、でもソファー作った気するけど、招待 OK。 キャンプ場に招待お任せ。もうこの画面嫌や。怖い、この画面。いけたいけた。ああ、でも、うん。色味合ってるね、ソファーと。え？ソファーはもういいの？なんかもっととんでもないやつおれへんかな。家具を片付けて元のキャンプ場に戻しますか。え、かわいそすぎるやん。来たからもう片付けるってこと。いや、もうそのままに。え、怖い怖い。そのもういいだろうみたいな。ご意見ご感想。え、なぜこんな終わったの。お楽しみいただけていますか。不満に思っていることは改善してほしいことがありますか。まあ、多分みんな書いてるやろから。あ、おっとおっと、みんな寝てるわ。ここどこ。え、サッカーの、え、サッカーのやつなくなった。
最初見たとこと違う。ソファー1個置いただけで全部形変わった。確かこの足元がサッカー場の。わからん。ということで何分ぐらい、あ、結構長々とやってしまった。危ないねこのゲームは。まだチュートリアルが終わってもうすぐぐらいですね。まだ終わってるのかもわからないぐらいのところなんですけども、まあ、今回は動物の森ポケットキャンプをやってみました。また機会があれば載せるかな。よかったらまたぜひ見てください。ご視聴ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。テロップ動画や実況動画、それから工房の活動を紹介しているラジオ動画もあるので、そちらの方もよろしくお願いします。ではまた。